湾航空2440便は、ご利用の皆様を機内へご案内いたします。どうぞ11番ご搭乗口よりご搭乗ください。スムーズなご搭乗にご協力くださりありがとうございます。日本航空よりご搭乗時刻のご案内をいたします。東京羽田行き696便の飛行機へのご案内は16時35分を予定しております。